どうも、こんばんは。納涼企画第4回目ですね。物質警備員、物質とかじゃない、物質警備員キノでございます。ではかまいたちの夜トリプルのシュプール編を続きをやっていきたいと思いますね。皆さん朗読は大丈夫ですかね、僕のうざくないですか、まあ、頑張ってねやってるんで、そこは多めに見てください。じゃあ行きます。小林さんにも御木本さんを襲う機会はあった。僕を置いてけぼりにして早足で歩き、出くわした御木本さんを殴る。しかし御木本さんを殴ることはできても、田中さんを殺すことはできなかった。事件があった時、小林さんは僕たちと一緒に談話室にいたのだから、やはり犯人が俊夫さんではないとしたら、外に逃げたと考えるしかないのだが、しかしいずれにせよ、今はまだ想像の しろでない三木本さんの意識が戻ればもう少しはっきりするだろう。僕に殴られたのか、誰に殴られたのか、どんな感じだったのか、完全に犯人の顔を見てなかったとしても何らかの手がかりぐらいは得られるだろう。とにかく部屋に戻るか。俊夫さんは立ち上がった。どうだい、立てるか。僕の手を差し伸べてくる。どうも。僕は少しためらった後、注意深くその手をつかみ立ち上がった。俊夫さんは自分の部屋に戻っていった。僕は彼の後ろ姿や部屋の中へ消えるのを見届けてから談話室の方へ向かった。人殺しかもしれない人間に背中を見せる気にはなれなかったのだ。途中談話室を通ると、そこには春子さんと八重里の二人しかいなかった。他の人たちは、香山さんは木野たちが出て行った後部屋に戻ったわ。なんでも携帯電話はもう一度試したいとかで。それとかなこさんたちはトイレに行ったいって。三人一緒に。ええ、あとみのりさんはおじさんたちと一緒に三木本さんを部屋へ連れて行ったわ。ああ、それは知ってるよ。僕は自分の服が溶けた雪でびしょびしょに濡れていることに気づいた。ちょっと着替えてくるね。そう言い残し僕は2階へ上がった。あ、加山さん。着替えて廊下に出くわしたところで、ちょうど加山さんと出くわした。ああ、君かいな。ご苦労さんやった。電話どうでした。電話、ああ、携帯の電話かいな。あかんあかん、やっぱあかんわ。小林くんの言うた通りや。そうですか。談話室にいるのは相変わらず八重里と春子さんだけだ。みなまだ三木本さんの部屋にいるだろう。よっこいしょ。加山さんはソファーに腰掛けた。またソファーが混むだろうと思い、僕は階段に座った。それでどないやったんや、外の様子は。何か妙なものでも見つかったんか。加山さんはずっと自分の部屋にいたせいでまだ何も知らないようだ。それどこじゃないんです。三木本さんが誰かに襲われたんですよ。なんやで。加山さんは前を寄せた。誰かって誰やねん。もう逃げたんか。ええ、それが誰も見てないんです。三木本さんしか。八重里も春子さんも不安げに耳を傾けている。それで怪我はひどいんか、それとももう死んだのか、とかいう言葉を飲み込んだようだった。わかりません。今小林さんやみどりさんが手当てをしてくれてるはずですけど、まさかわしらを一人ずつ順番に殺していこうっちゅうわけやないやろな。このおっさんはまたとんでもないことを言い出す。八重里や春子さんも一瞬ぎくりとした表情を見せた。選択肢です。冗談じゃないですよ。なんでそんなこと。僕は不安を押しかしくして加山さんをたしなめた。しかし加山さんは自分の説を負けなかった。そやけど、みんな殺しといたら吹雪が止むのをこの中でのんびり待てるやないか。お前に警察に通報されるやつもおらへんようになるんやから、逃げる方法かでゆっくり考えられるわな。そんなのってひどすぎる。八重里は、やりでしたね。
ヤエルは顔を歪めながら叫んだ。しかし、カヤマさんの言うこともあながち否定はできない。この雪の中を逃げるのはどう考えても自殺行為だ。むしろ、とりあえずどこかに身を隠し、誰かを外へ出てくるのを待つというやり方の方があり得る気がする。三雲さんにしても別に理由があって狙われたのではないかもしれない。犯人にしてみれば、たまたま最初に目についた、だから襲った、ただそれだけのことだったのかもしれない。僕はだんだん、カヤマさんの言っていることが正しいように思えてきた。けれども、怯えているヤイリをこれ以上不安にさせたくなかった。僕はあえてこう言った。まだそうと決まったわけじゃないよ。それに、たとえそうだとしても、僕たちが外へ出ない限り大丈夫さ。なるべく一緒にいて、一人にならないようにしていれば。しかし、ヤイリはすぐに反論してきた。そんなこと言ったって電話は通じないし、外に出ないでどうやって助けを呼ぶの？とにかく、朝まで持ちこたえれば大丈夫さ。あの寒さの中、朝まで生きていられるわけがない。だったらなおさら死に物狂いで襲ってくるんじゃないの？それは。ヤイリは安心させようという試みは、どうやら失敗したようだ。そうこうしているうちに、小林さん夫妻が2階から降りてきた。あ、小林さん、どうですか？あの人の具合は。一応意識は戻った。でも、表情が暗い。重大なんだろうか。何も見てないそうなんだ。いきなりガツンとやられたらしくてね。暗い表情は渋滞が原因ではなく、犯人がわからなかったせいのようだ。それでもう大丈夫なんですか？どうかな。めまいがすると言ってたから、脳震盪を起こしている可能性もあるだろうが。そう言って首を振る。しかし、それは医者じゃなきゃわからんことだしな。少なくとも、頭蓋骨が割れたり、なんてことはなさそうだが。頭のどの辺を殴られてたの？ヤエリが妙なことを質問する。どの辺って、右のこめかみあたりだか、それがどうかしたか。ヤエリは考え、つぶやき始める。右のこめかみを後ろから殴られたってわけね。ということは犯人は右利きね。待てよ、後ろからとは限らないよ。後ろからだとすると、いよいよ年尾さんが怪しくなってくる。あら？だって犯人を見てないんでしょ？だったら後ろからに決まってるじゃない。ヤイリは外の吹雪の凄さを知らないからそんなこと言うのさ。顔を上げてるのも大変だし、一歩先だって見えないんだから。それにしたって前に立ってたら殴られる前に気づくわよ。やっぱり後ろからなんじゃない？そんな話をしているところへ、年尾さんがやってきた。僕は慌てて言った。前じゃなくても横からかもしれないし、上からかもしれないさ。上？自分でもいい加減に言った言葉だが、何か引っかかるものを感じた。そんな僕たちの会話には気づかなかったのか、敏夫さんは何食わぬ顔でソファに座った。オーナー、三木本さんの怪我の具合は？素人目には大したことはなさそうだが、脳内出血でもしてたら翌朝ぽっくり、てなことはなりかねんから安心はできんよ。で、犯人の顔は？見てないそうだ。敏夫さんがほっとしたように見えたのは僕のせいだろうか、僕の気のせいだろうか。そうか。でもこれから犯人はどんな行動に出るかも分かったもんじゃない。みんなできるだけ一緒にいた方が。あれ？敏夫さんは一旦言葉を止めると周りを見渡した。女の子たちは？みどりさんも見えないみたいだけど。柴崎くんは先に降りてきたと思ったんだが、小林さんが答える。しかし女の子たちもトイレに行ったにしては遅すぎるな。3人もいるんだから滅多なことはないと思うが。みどりさんは降りてきてないわよ。まだ上にいるんじゃないの？ヤイリが小林さんの言葉を訂正する。彼女はずっと電話室にいたのだから間違いないだろう。まだ降りてこない。まさか死体のある部屋に行ったんじゃ。顔を曇らせる小林さんに向かって僕は尋ねた。死体のある部屋？どうしてそんなところへ？何か気になることがあると言ってたんだ。見るようなもんじゃないからやめとけって止めたんだが。呼んできますよ。敏夫さんが立ち上がる。顔には出さなかったが、僕は内心慌てた。彼一人を2階に行かせてもいいものだろうか。かといって自分が一緒についていく気にもなれない。一体どうすれば。私が行くわ。彼女たち寝てるのかもしれないし。僕が迷っていると、ヤイリが腰を上げた。ほっとしたのもつかの間、また新たな迷いが生じた。ヤイリについていくべきか、それとも敏夫さんを見張るべきか。しかし僕の迷いを背に、彼女はさっさと2階へ上がっていった。
その時僕は恐ろしい想像をしてしまった。犯人が御木本さんに顔を見られたかもしれないと思い込む。そしてとどめを刺そうと戻ってくる。そこにたまたま2階へ行った八重里が行き合わせる。八重里が危ない。八重里、どうしたんだ木野くん。小林さんに言われてから自分が立ち上がっていることに気づいた。あ、いえ、別に。様子を見に行こうかどうしようかと考えているうちに八重里はさっさと降りてきた。どうした？それがね、彼女たち、その3人だけでいる方がいいっていうのよ。他の人は誰も信用できないって。どういう意味だ、信用できないってのは。小林さんが驚いて聞き返すと、八重里は言いにくそうに答えた。つまり私たちの誰かが人殺しかもしれない、そう思ってるらしいの。これを聞いて驚いた様子を見せたのは小林夫婦と春子さんだけだった。多分他のみんなはその可能性を少しは考えていたのだろう。バカバカしい、なんで見ず知らずの人間を殺したりするんだ。小林さんは吐き捨てるような強い口調で、そう言った。見ず知らずがどうかなんでわかるんや。加山さんが反論する。加山さん、あなたマスか。ちゃうちゃう、わしがやったんやないで。でも君にしろわしにしろ他のもんにしても、あいつと知り合いやなかったっちゅう証拠はないやろ。もしいなかったらこの中の誰かはあいつをよう知っとったかもしれん。小林さんを追い詰められたようにみんなの顔を見ました。君たちもそんな風に考えてたのか。犯人は外に逃げたんじゃなくてこの中に、私たちの中にいるかもしれないなんて考えてたのか。僕は敏夫さんの顔を見ないようにしながらうなずいた。それは小林さんにはどうしても受け入れがたい考えのようだった。しかしそんなことはありえん。だって考えても見たまえ、一体この中の誰にあんなことをする機会があった。人を殺しあんな風にバラバラにするのに一体どれぐらい時間がかかると思う。はい、選択肢です。バラバラにするのだよね。まあちょっと時間かかるんじゃないですかね。まあ30分もあればなんとかなるんじゃないですか。僕は少し考えた後に言った。あまり長く考えたくもなかった。手際が良ければそんなものかもしれない。小林さんはうなずいた。夕食後、そんな暇のあった人間がいるかね。柴崎くんや敏夫くん、私や京子は当然片付けやなんかの仕事もあったし、近代物のほとんどはここにいたはずだ。外部の人間の仕業と考えるのが一番自然だろう。ガラスが割れた時姿が見えなかった。僕は今までそんなことだけで敏夫さんを疑っていたが、考えてみれば確かに人をバラバラにするような時間はなさそうだ。夕食が終わったのは確か8時頃。食堂を出ると脅迫状の件でかなこちゃんたちが騒いでいた。一旦部屋に戻った OL3 人組と入れ違いに加山さん夫妻が降りてきた。御木本さんが遅れて到着したのが8時半頃。僕たちがビールや、紅茶を飲んでいると OL3 人はまた降りてきて僕たちの輪に混ざった。これ以降、敏夫さん以外の全員が事件発生まで談話室に行ったことになる。これで考えるとやはり敏夫さんにはギリギリ犯行の機会があったように思える。が、あえて口にするのはやめた。突然僕はみんなが重要な点を見落としていることに気がついた。ちょっと待ってください。小林さんは今中にいる人間には死体をバラバラにするような時間はなかったと言いましたよね。じゃあ犯人は一体いつ犯行を行ったと言うんです。犯人は一体いつこのペンションの中に入り、いつ田中さんを殺したと言うんです。いつだって そんなこと知らんよ。小林さんは困惑した様子で答えた。じゃあ時間は別としてどこから入ったって言うんです。窓なんかはちゃんと閉まってた。正規の入り口から入ってくれば誰かの目に留まってたでしょ。2階の窓を割って入ったんじゃないの。京子さんが驚いて聞く。ガラスの割れ音が聞こえたのは死体を発見する直前ですよ。僕たちがあの部屋に踏み込むまでせいぜい15分ぐらいしかかかっていません。いくらなんでもその間に死体をバラバラにするなんてできるわけがありません。それもそうね。じゃあ入るときには割らずに入ったのかも。割らずに？京子さんはよくわからないことを言う。ええ、あの人が窓を開けて中に入れたのかもしれないわ。田中さんが。被害者が犯人を招き入れた。
突拍子もない考えだが、ありえないこともない。犯人は当然被害者と顔見知りだったろうし、自分が殺されることはない、殺されることになると知れなかったとすれば十分可能性はある。こっそり窓から入れたのだとすると、二人で何かよからぬことを企んでいたのかもしれない。そして仲間割れをして、それだといつ入ったんだとしてもおかしくないな。夕食後でも前でも、食事を終えて戻ってきた田中さんを殺してバラバラにする時間は十分にあったってことになるわけだ。俊夫さんの口調にはどこかほっとしたようなところがあった。自分が疑われていたことを知っていたのだろうか。そういえば、俊夫さんが急に何かを思い出したようにキョロキョロと周りを見回した。緑さんはどうしたんだ。あ、ヤエリが口を押さえて立ち上がる。言い忘れたけど、緑さん見当たらないの。あの、死体の部屋にはちょっと入る気がしなくて、呼んではみたんだけど、返事がないの。全員顔を見合わせた。犯人が2階の窓から入ったんだとしたら、また同じようにする可能性はありますよね。ガラスはもう割れてるんだし。僕が声を細めて言うと、小林さんは絶句した。まさか。柴崎くんも。そら、ちゃんと捜索した方がええで。はよせんとバラバラにされてしまう夜かもしれん。香山さんが余計な口を挟む。縁起でもないこと言わないでください。さすがに小林さんも声を上げる。でも、ほんと早く見つけて一緒になるに越したことはないですよ。女の子たちもね。俊夫さんが言った。僕もその意見には賛成だった。みんなで探しに行きましょう。離れ離れにならないようにして。小林さんは少し考えて大きくうなずいた。よし。じゃあ、加山さん、奥さん、すいませんが、一緒に2階へいらしていただけませんか?いただけますか?よっしゃ!僕たちはまた、念のためにと武器を手に、一丸となって2階へと上がった。狭い簡単では、押し合いへし合い。人もめする。小林さんを中心に囲むようにして、全員田中さんの部屋の前に立つ。小林さんはドアを開けようとして、一瞬ためらった。死体に近づくことに抵抗があったのだろう。この部屋は、声をかけただけなんだね。自分に言い聞かすように八重に尋ねる。彼女がうなずくと、小林さんは仕方ない、と言った様子で、ノブを回した。霊気が流れ出す。柴崎くん、いるのか?帰ってくるのは風のうなりだけだ。小林さんはストックを持って、バスルームを覗く。僕たちは入り口でそれを見守った。小林さんは恐る恐る死体のあるあたりを見ると、すぐに戻ってきた。やはりここにはいないようだ。オーナー、ちょっと!俊夫さんが廊下から小林さんを呼んだ。なんだ?ジェニーが。俊夫さんが廊下の突き当たりを指さす。さっき調べた物置だ。その前で黒猫のジェニーがニャーニャーと泣いている。小林さんは黙って歩き出した。ジェニーが僕たちに気づいた。一層激しく泣き出す。小林さんは物置のドアノブに手をかけたが、なぜかためらっている。どないしたんや。猫は泣いとるだけやないか。そこはさっき、カヨムさんがブツブツ文句を言う。しかし誰も聞いていない。小林さんはドアを開けた。そこには、緑さんはいた。まるで、人形か何かしまっておくみたいに、体を折りたたまれ、無造作に押し込められていた。目は大きく見開き、僕たちを見て驚いているみたいに見える。でも、その瞳はピクリとも動かなかった。緑。俊夫さんのつぶやく声が聞こえた。小林さんが慌てて緑さんの手を取り、脈を見た。やがてみんなの方を振り向いて、何も言わずに首を振った。なんてこと。俊夫さんの唇を震えていた。ちくしょう!なんてこと!そう、なんてこと!俊夫さんは気が狂ったみたいに上向き出した。そして緑さんの泣き殻にすがり、泣きじゃくる。緑さんは殴り殺されていた。頭が割れ、長い髪に大量の血が絡まっていた。ひどい。ヤエリが僕の腕をつかみ、痛いほど指を食い込ませてきた。顔を歪め、目には恐怖とも悲しみともつかぬ涙を溜めている。
敏夫さんは床に置いていたモップの絵をつかみ立ち上がった。出てこい、この人殺し野郎、出てきたから。喉が裂けるかと思うような大声を張り上げ、壁や客室のドアを叩きながら廊下を歩き出す。敏夫君、やめるんだ。やめようとする小林さんを止めようとする小林さんも振り払い暴れる。騒ぎを聞きつけたのがドアの一つが開き、かのこちゃんが顔を覗かせたが、狂ったように暴れる敏夫さんの姿を見ると、慌ててドアを閉めた。うう、緑ああ敏夫さんは突然立ち止まり、廊下の真ん中でひざまずくと号泣を始めた。今までの被害者は田中とかいう人にしろ、池本さんにしろ、どちらも行きずりの人に過ぎない。僕たちの中の誰にとっても親しい人ではなかった。だからまだこの時までみんな心のどこかで他人事だと思ってたに違いない。でも緑さんは違った。小林夫妻や敏夫さんにとっては親しい仕事仲間だ。敏夫さんの様子から見ると、彼にとってはもっともっと親しい間柄だったのかもしれない。バラバラ死体は恐怖と不安を生んだ。しかし緑さんの死はみんなに怒りと悲しみを与えた。恐怖と不安に対抗できるだけの怒りと悲しみを。ヤエリ、何？女の子たちを説得して呼んできてくれ。僕は三木本さんの様子を見てくる。ヤエリの返事も聞かずに三木本さんの部屋のドアを開けた。頭にぐるぐると包帯を巻かれ、三木本さんはベッドに横たわっていた。青い顔で目を閉じているので、まるで死んでいるように見える。三木本さん、眠っていたのか。僕が声をかけるとうめき声を上げて目を開いた。みんな一緒の方が安全だと思うんです。できれば下に来ていただきたいんですが、歩けますか？痛い。体を起こすのも辛そうだ。肩を貸しましょう。ああすまない。三木本さんはベッドから降りて立ち上がった。うん、なんとか、いけそうだ。ふらつきながら歩き出す。部屋を出るとみんなが待っていた。女の子たちもすでに3人とも廊下に出ていた。談話室にとりあえず。僕はみんなに目配せした。階段に歩きかけると、小林さんが三木本さんを担ぐのを助けてくれる。どうも。僕が軽く礼を言うと、小林さんは廊下の隅を見ながら言った。彼らはしばらく放っておいてやってくれ。そこには緑さんが横たわっていた。脇には敏夫さんがひざまずいている。それでは皆さん下へ。僕の声を合図にみんなは動き始めた。僕たち3人を先頭に、八重里、女の子たち、加山夫妻、最後に京子さん、みんなはゆっくりと階段を降りた。もう5分ほど経ったろうか。みんな黙っていた。やがて敏夫さんの姿が階段に見えた。もう泣いていないが、目は真っ赤だ。背中にはうなだれた緑さんの頭が見える。敏夫さんは階段を踏みしめるようにゆっくりと降りてきた。みんな黙ってそれを見ていた。誰も口を開く者はいなかった。誰も手を貸そうとはしなかった。いや、できなかった。何か手を貸すのがはばかれるような、そんな雰囲気があったのだ。階段を下りきった敏夫さんは僕たちの前を静かに通り過ぎると廊下の奥へ消えた。みどりさんを部屋へ返しに行ったのだろう。敏夫さんが消えてからも口を開く者は誰もいなかった。敏夫さんは思ったより早く大魔室に戻ってきた。爽快にはある種の決意のようなものが浮かんでいる。これで。僕は軽く咳払いをして全員の顔を見渡した。これで全員がここに集まったことになります。みんな軽くうなずく。これから以降絶対に一人だけ離れたりするようなことはしない、離れたりすることのないようにしてください。トイレに行ったりするときもできれば1階のトイレを使ってください。
どうしても部屋に戻りたいときも二人以上で戻ることにしてほしいんです。あの、一体何があったんですか？恵子ちゃんが怯えた様子で質問をしてくる。まだ何も聞かされていないようだ。みどりさんはついさっき誰かに殴られて、その後は口にできなかった。しかし表情から察したのか、三人とも息を呑み、アキちゃんは霊によってまた泣き出した。今まで以上にぴったりとくっつき、他の人からはできるだけ離れようとしているみたいだった。三木本さんはポカンと口が開いている。一体どうして？まさか一人で外へ出たのか？何が何だかわからないといった様子だ。いえ、中にいました。しかし私たち、やっぱり部屋に戻りたい。ここにいたくない。かなこちゃんがヒステリックに叫んだ。ダメです、一緒にいることが必要なんです。どうして？私たちは関係ないわ。ほっといてよ。三人で閉じこもってる方が安全だと思ってるのだろう。そういうわけにはいきません。こういうことは言いたくありませんが、仕方ありませんね。さっきみどりさんが殺されたと思っている時間、2階にいたのは三木本さんとあなたたちだけだったんですよ。どういう意味？かなこちゃんが意外そうな顔をする。つまりあなたたちがみどりさんを殺した可能性もあるということです。驚いた顔を見せたのは女の子たちは三木本さんだけではなかった。何言ってんの昨日。女の子たちにみどりさんを殺すなんてできると思うの？やいの責めるような口調が胸に刺さる。でも僕は続けた。一人でだと難しいかもしれない。他の二人に気づかれる心配もあるしね。でも三人一緒なら。みんなぎょっとした様子で女の子たちを見た。冗談じゃないわ。どうして私たちが。ひどい。傷ついた表情のケイコちゃんに僕は慌てて弁明した。ちょっと待ってください。そういう可能性もあると言ってるだけです。さっきも言ったように、三木本さんにもみどりさん殺害の機会はあったわけです。三木本さんは疲れたような表情を見せた。僕は君が入ってくるまで鎮痛剤で眠ってたんだよ。おまけにまだ頭がガンガンして歩くのもままならないってのに。しかし僕は言った。それは全部演技かもしれません。反論はしないでください。僕が言いたいのは、これ以上犠牲を出さないためには全員一緒にいるべきだということだけです。僕たちの中に犯人がいるかもしれない。ペンションのどこかに隠れているかもしれない。吹雪の中でこちらの様子を伺っているのかもしれない。あらゆる可能性を思いつくまま幕し立てた。いずれにしても全員一緒にいれば犯人は手出しができない。少なくとも手は出しにくいはずです。みんな黙り込んでしまった。人を探るような上目遣いの視線をお互いに交わし合っている。僕は思ったと間違ったことは言ってないつもりだった。しかし僕の言葉がお互いを疑わせる結果になってしまっている。僕は余計なことをしたのだろうか。三木本さんや女の子たちがみどりさんを殺したなどということが実際問題としてあり得るのだろうか。可能性はゼロではない。ガラスの割れる音がした時にもみんな談話室にいたから、三木本さんにも女の子たちにも田中さんを殺す機会はなかった。それに機会のあるなしを別にしても、とても人をバラバラにするような時間はなかったはずだ。だから三木本さんや女の子たちには田中さんを殺せなかった。が、田中さんを殺せなかったからといってみどりさんを殺せなかったということにはならない。しかし常識的に考えて、見ず知らずの彼がみどりさんを殺す理由などし考えられない。考えられることは、あ、僕は小林さんの言葉を思い出した。はい、ってことで思い出したところで次回にね持っていきたいと思います。いやー、どうなるんですかね。また新たな犠牲者が出てしまいました。次は誰が死んでしまうんですかね。殺されてしまうのか。皆さんワクワクですね。では次回へお楽しみくださいませ。物質警備員、キノでした。おやすみなさいませ。